んこんにちは。山リズムです。川のせせらぎが気持ちいいですね。と今回は、よいしょっと。ありました。久しぶりに GTR に乗りドライブをしてきたので、こちらの動画になります。久しぶりだったので安定のバッテリーが上がってました。こんなはずでは。こんなポンコツ GTR オーナーですが、今回もよろしくお願いいたします。レッツゴGTR 来年の2025年でついに生産が終了いたします。部品などの供給が見通しつかないことや、2025年5月から新たに安全システムの義務化などで継続的な生産ができないことから、2025年8月に生産が終了するみたいです。しかし GTR R35 型ロングセラーでしたね。開始が2007年で終了が2025年、実に18年も生産し続けていました。正直終わり方はグダグダな感じになってしまいましたが、まさに名車と言ってもいい車なんではないでしょうか。別に日産新車ではありませんが、35が好きな自分としましては、近年 EV 化が騒がれておりたメーカーもハイブリッドのスポーツカーを出す中、日産は流れに逆らいボディ、エンジンすべてが、メイドイン日産でエンジンのみの、ピュアなスポーツカーを出し続けたのは、称賛すべきだと思います。いつかは出るであろう R36 に、期待しています。走っていたら GTR ではヤバそうな道に来てしまいました。こう見えて結構慎重に走っています。
りあえずここまでで行き止まりでしたので、ここを終着点とします。こんなところに GTR で来るなよとツッコミが入りそうですが、地面がどんだけ近くてもすらなければいいんですよ。推しが見える。今回も最後までご視聴ありがとうございました。こちらの動画が面白いと思いましたら高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。あ、そういえば GTR はヤリクロと違い車高が、やらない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